耳の耐久試験、試験ということで、皆様のお耳がどれだけ耐えられるのか、ちょっとエチエチな台本を書きました。はい。めっちゃエチです。ほろびのバーストソングということで、皆様がね、このほろびの歌に耐えきれるお耳を持っているかどうか、耐久値を測ろうと思いまして。うん、お耳の耐久試験をどれだけ我慢できるかですね。うん、よろしくお願いいたします。どういうこと？いや、これはね、聞かないと分かんないんですけど、でも新しいマネージャーさんから言われたのは、チョコ先生、いつもあんなエッチやったしてるの？って言われた。うん、結構かなり攻めてると思うけど大丈夫？みたいな。うん、まあなんかチョコの耳なめ ASMR はさ、他のメンバーよりさ結構攻めてんだよね。だからあのそうだよなって思って、初めてだよねチョコの担当になるの。いや、そうなんですよ、チョコってこういう女なんですって思いながら、あ、普通ですけどねとか言いながら。でもチョコより攻めてんの出してる人あんまいないんじゃないかな、って思う。だって大体チョコ吐息だけでエッチって言われるからさ。いや、そうなんだよ、チョコなんかさ大体吐息だけでチョコ先生エッチですって言われるから。声だけでもエッチ。最初の方さ、声がエッチって言ってバンされてたから、もうどうしたらいいのよって思って、普通に喋ってるだけなんですけどって思いながら、声がエッチって、チョコはただ喋ってるだけです。SMR だってチョコはただ呼吸をしてるだけなんです。呼吸をしてちょっと手を動かしてるだけなのに、何かいけないんですかって。手はあかん。なや、手あかんって。ただよしよししてるだけなんです、チョコは。よーしよーしって健全なんですよ、チョコは意外と。